ケー。投票モードにして何にしたの？始まってます。後で撮ろうよ。いいよ。なんでマスクしてるの？一応癖でやっちゃう。何やっけ3時半まで。何やっけ？15分しかせ。うん、ずっと投票にしとけばいい。うん、任せる。なんで投票にしたの？でもいいよ。それを投げさせて。ジャンラジ。やっぱですね。こんばんは、こんばんは、こんにちはかな。キンキンさん、いっぱいありがとうございます。ペンライトありがとう。星ナゲット50カウントよろしくお願いします。ギフトは10連で投げていただけると 1.2 倍なのでよろしくお願いします。おはようございます。あ、なるほどね。投票モードはギフト投げれないってこと。坂坂の坂の方ですね。もうどっちが坂かわからない。いいよ。もうみんなマコの方に投げて。ありがとう。いいよ。いい友だ。もう手先はイベントしてないから。やぽぽ。マコの配信。実質坂坂。でもさ、こっちにさ、美咲映ってなかったらさ、美咲のファンそっち行かん？美咲が映ってなかったら、あ、そういうこと、うん、結局こっちの画面で。ショコナさん、ハートいっぱいありがとうございます。そう、親子に、ね、こんばんは。よ、みんなマコの配信でイエス投げてください。優しいですね。デコ出したかった。投げる代わりにリアルかお話しかいかんで。チキン南波さん、かわいい、ありがとうございます。ありがとうございます。糸くず。糸くずでお礼言っちゃった。キュッさん、レインボースターありがとうございます。ですです。リハの山場は乗り越え、リハの山場は越えられた。いや、でも復習をしてないから超えれてないですね。スポキン配信楽しみすぎるね。白熱の。そうそう、スポキン前にちょっと時はショールームをしないといけなかったので。え、ちょっと待って、投票のボタン、投票の方めっちゃ押したろ。リハしてきましたな。してきたよ。ちゃんとあの曲をやってきました。いや、ほんまにマジでむずむずくないのに。しんちーさん、ハートありがとうございます。25個投票ボタンにしみちゃおう。えぐい。もう票割れすぎるやら、その。はい、みんな20。おかじいさん、お疲れ、ありがとうございます。25個の中からボール選んでいい、好きな色。お、みんな6好きなんですね。あ、17人、あ、いっぱい来た。はそう、カラフルになったからギフト飛んできてるみたいな。ほら、ギフト飛んできてるんだけど。投票やん。そんなんまたぎでね、いっぱいね、なんて言うんですか、いいじゃないですか、別に。またぎで頑張って、そう、なんていう、仲良くなってさ、他の人と。それも全部つながってるんですよ。どういうこと？何も言ってない。全然分からん。反論してんのよ。ライト邪魔？うん。信頼してますよ、あなたには分からないでしょうけど。これ、ね、ツヤじゃなくてスマキン対決、あの皮脂が難しい曲はどうやろう。ノースフライトさん、レンボスターありがとうございます。千人賞、そう、雪乃が出れるからスマキン揃うんです。そうですよ。サタンがサタタンとティックトック撮ってもらえてる。怒ですな、別に怒ってないけど。そう、嬉しいけど、なんか若田と載せた TikTok の画質が悪すぎて、最近ずっと画質めっちゃ悪いよ。なんでなの？何を言われようが、そんなもん。嫉妬ですか？皮肉ですか？
交流が増えるのは好きです。的なことね。あ、そう。やっほー、こんにちは。美咲のスマホでは自分の糸くず。まこチームの皆さんはね、私は信頼してるので、本当に TikTok で撮ったこの絆はね、そんな簡単にね、そうですよ、壊れるようなもんじゃないんで。ふっちゃんさん、ありがとうございます。あと、なうきけんさん、レインボースターありがとうございます。ごじゅうまこちゃん、ありがとうございます。こんにちは、こんにちは。お席はちょっと15分間配信しますね。15分ってここにこなし信頼してるよ、みんなのこと。今日は結構ストリート系かもしれない。韓国、韓国って。そう、1位取ろう、取ろうね、絶対ね。そうですよ。ありがとうございます。頑張ろう。ふっちゃんさん、ハートいっぱいありがとうございます。おやつ食べました。あ、そうや、あのね、もらったんですよ。じゃじゃじゃーん、粒組わかったにもらいました。これをね、みんなで食べてました。つやつやではないんですよ。パスコロロにね、確かにコロロ懐かしい。食べてたな、コロロ。昨日が頑張りましょう、頑張ろう。昨日、え、じゃあ美咲、雨すごい、え、ほんまに。そのメンバーさんの誰かのモノメ撮ってくれてる人で、昨日やばかったとか言ってる人いませんでしたか。めっちゃいろんなね、味があります。昨日がほんまにやばかった。昨日さ、頑張りました。美咲さん、ありがとうございます。あのそんなでも遅くなくて、8時までに家着いとって、8時ぐらいからマジでちょっと爆睡して、これ6時間ぐらい寝て、夜中の2時とか3時ぐらいに濃厚マスカット。そうです、濃厚です。マスカットオブアレキサンドリア、巨峰カベルネソーヴィニオンっていう名前です。キンキンさん、ハートいっぱいありがとうございます。ふっちゃんさんもありがとうございます。星全部投げててありがとうございます。たり復習したりして、ありがとう。ちょっと眠気が襲ってきたから7時半から9時までございます。ちょっと寝て、今日は5時半まで配信するので30分なんですけどね、ぜひ超不規則付き合いください。最近ずっとしてるから、まあ、体調不良とか見た手は気をつけたいです。二度寝できました。しましたよ、二度寝。6時半から7時5分に配信して、そっからご飯食べて。じゃあ美咲、おはようございまこちって送ったのに誰も気づいてくれへん。え、どこに？2回ぐらい朝の配信送った。え、そうなの、来てたの？2回送ったのに。じゃあまこが気づかないはまだ分かる。美咲も気づかれへんから、うんうんうん、でさ、いつもそういうのってさ、だいたいさ、坂田いるとかさ、うんうんうん、坂田来たとか言うけど、確かに確かに、誰も絶対みんな寝ぼけながら星やってたやろと思って。みんなね、投げるのに必死で投げてくれてるんですよ。うそうなんや。で、起きてたの、そんな時間に起きてた。美咲のその一個上のコメントを読んでた。そう、今こっちの上に、え、名前登録してるじゃん。さくしてるよ。そう、そうなんや。そう、誰も聞いてくれなくて。今日の朝でもまだ起きてた方やで。今このごまぞの、え、でも起きて 3,4 分とか言ってなかった。え、そう。坂田おこ、なんでギフトで頭いっぱいしてる。星投げに集中してました。そうなんや。ちょっと もっと主張してな、気づかんかったら。いや、ちょっと朝やから、おはようございますし。どうってんじゃな。みんなコメント欄見てないんですよ、そうなんや、知らんかった。え、ラジオ体操見た？このそこまでは見てない。もうおはようございます、こっち反応してくれんからもう。干されたからって。そう、干されたから。そう。朝はほんまに一昨日ぐらいの朝やばかったもん。でも7割寝てた。起きられへんかったらどうしてたの？
起きられへんことはないねんけど、絶対はこのお父さんが起きてるから、うん、あパパチね、パパチがもう絶対に起きるから確実な目覚まし時計やからでもさっきも結構ちょっと2時間寝ようと思ったら2時間半寝ちゃった。今日9時に起きようと思ったのに9時半に寝ちゃった。絶対寝てないやん夜今日。寝てない、だって昨日夜の8時ぐらいに寝ちゃって、うん、あそうや6時間ぐらい寝てたって、6時間ぐらい寝て夜中に起きて、そこからずっとお風呂入ってふりやって、うん、でおはようございまこちって2時間寝ようと思う。ああでも今日4時間ぐらいしか寝てない、分けて2時間半2時間ぐらい、マジで、うん、寝た記憶ないんで、昨日そのご褒美にチーズケーキ買って帰ってたのに、うんうん、もうそれ食べる元気すらもなくて、1週と50管理ありがとうございます、うん、その後すぐ寝て朝の4時にチーズケーキ食べましたどうしても食べたかったから、こんにちは。確かにね、でもちょっと今日で リセットさせたいな、今日帰ったらすぐ寝ちゃいそうだから、とりあえずお風呂入って目覚まして明日もあるやん。でもえ、ないのあ、ないわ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 、明日リハないんですよ。そうやそうやそうや、そうや見た、ほんまに嬉しい、マジであのこっちだと思ってるずっと。うん、それ明後日、違う違う違う、あ、美咲が次のチームが、え、でもそれやったとしても、うん、ちょ、なんで今隠してるの絶対別にバレた、ちょっとわからん、わからんかもしれない。ミリンさん、ありがとうございます。あ、そうかそうかそうか、そう、え、でも明日はみんなないこれそれもない、え、あれでそれ明後日やで、明後日の午前中やって、うん、明日ない、明日誰もない、そうや明日誰もない、リハなしや、え、あったっけ、リハなし、リハなし、明日リハなしやんな、そうだから気持ち的に余裕あるから、でもケンジさん、レインボーさん、ありがとうございます。から余裕ある時に振り起こしをしないとダメ、確かに明日リハないんですよ、しかも明日土曜日やからさ、昼間も配信できるって、あ、ほんまやん、明日はでも、まあ、次これけどこれはちょっと起こさないと、あ重い全部隠してるけどさ、ごめんなさい、でもこれは絶対歌うって分かるくん、確かに、まあでも分からんから、歌うかもしれないから分からんよ、そんなこれです自習練、いやしないとダメよ、復習しないと、でも復習やばい、振り起こししないと、それもやばい、え、さっきあとさ、え、結構起こしたと思ったのに、はい、思ったのにさ、うん、なんか4曲ぐらい起こさなあかんねんけども、はあ、頑張ります、そうです、匂わされてる、これってさ、ショールームしてるときに渚最高かけたらあかんの、かけたで、この前チェシさんとさ2人で配信したときにさ、ここで TikTok 撮ったもん、配信しながらえ、じゃあいい、美咲も横で撮っていける、いける、こんにちは、 NMB の曲やからいいんだ、うん、星集め完了、そう、中島みゆきさんを歌ってます、今日は終わりました、今日は終わりました、今日はね、お疲れ様です、あ、お、来た、ヤッホー、来た、おいしいでございます、そうなんです、どこにおくのリハが終わってみんなが来ます、やばいな、ちょっとやばいな、今日はでも乗り越えて、うん、いろいろあったけどでも今日の曲はほんまは簡単やねんけど、確かに確かに、ちょっと時間がない、やる時間と、うん、疲れたというか、なんか起こす気になれなかった、うん、普通に気分的に、うん、その曲が嫌とかじゃなくて気持ち的に振り起こししたくなかったから、確かに、うん、でもやらないとダメなんすよ、ダメなんすよ、でもめっちゃ間違えた、え、そう、ほんまにめっちゃいけたね、いやマジでなんかキモい動きが、意外な曲やんな、結構、うん、あんまり歌わない曲、え、でも美咲はちょっと皆さん喜んでくれる曲一個あるわ、あれや、え、あー、確かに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 、
ふっかーさん、アイスありがとうございます。それ言ってるでも、ほうずっとなんか、これはちょっと楽しみにしてほしい。それはね、楽しみにしていてほしい。私も楽しみにしていてください。ごちゅうまこっちありがとうございます。絶対嬉しいと思う。うん、嬉しいと思う。絶対嬉しいはず。オンライン話し会初めて話すとどんな感じ？え、なんかでも結構思ってるより喋るねってなります。つるし、結構楽しみでした。言っちゃいそう。危ない危ない。サンシュートカウント管理ありがとうございます。さあ何でしょうね。楽しみにしててくださいよ。あとなんかあるかな、これ。あー、それもいいな。これはちょっと、うん、コードファンは湧くくない？湧くと思う。湧く湧く。やばい、もう配信見てる方何か分からへん。お疲れ様です。ヨモさん、レインボースターありがとうございます。あのライブの楽しみに、はい、来てください。皆さん、皆さんは、こんにちは。ランキングの前に、え、じゃあちょっと皆さん的になんか踊ってほしいなと思ってる曲とかありますか？美咲でもいいし、二人でもいいし。君と僕の関係みたい。何それ、どんな歌？恋をするとすぐにわかる、いつも上の空でっていう曲です。確かにギフト投げれないのにランキングを持っていい。確かに。どうしたらいいの？確かに。え、終わるだよこいつ。それやったら、ありがとうございました、やめとくか皆さんって言って。え、でもよ、え、どうしたらいいの？みんなどうしたらいいの？チョコナさんありがとうございます。ハート。悪気が多いですね。悪気好きやなみんな。ふっちゃんさん、レンボスターありがとうございます。じゅんやさん、かわいい、ありがとう。あなたかわいいもんな。確かに。ほんまにサンキューのイチャイチャ、確かに一回もやったことない。ほんまに。アホがナンバラエティ公演で、でも10番手出たらやれるらしい。今日覚えてるのは9番手なんです。やんな。多分あんまり見れない。ジッパーね。ジッパーも可愛い歌ですね。ジッパーやってみたいけど、なんかちょっと振りが細かいから。そうなんよ、めっちゃ細かい。意外と細かい。難易度意外と高い。でもさ、スタイルいい人とジッパー絶対やりたくないわ。分かるわ。だから同じ筋肉質のサッカーパンとやる。あの評判出てブキーって出てくるから、ちょっと嫌やな。というかいいっすね。あと一人、確かにあと一人誰にしようかな。あー、なるほどなるほどなるほど。うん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 。3人。フッカーさんありがとうございます。ペンライト。確かに。ジッパーって年齢制限あるのかな。でも確かにありそうじゃない。確かに高校生、学生名よ。シャワーの後だからとかも無理やろ多分。衣装的にってこと？あと曲的に。衣装もそうやけど、そうなんさ。ちょっとさ、ガガガとかも怪しい気がする。ガガも怪しい。ガガガのさ、自分がさ、ダサすぎるからさ、うん、恥ずかしくなってこう、ね、やってる時に。最初とかやばかったもん、アキラ先生にさ、お前だけ浮いてるぞみたいな。あれやるのはずいもん、そんなさ、色気を出せる。確かに。は、出されへんから私、うわ、な、何もやってるんだよって思ったら、ちょっと。わがまま、うわ、いいな。わがままな、流れ星。テモデモとかも羨ましい。テモデモやりたいよな。9期の公演のストーリーとかちょっと楽しい。わかる。えけど、アホはチョコナさん、ハートありがとうございます。投げキッスまたやりたい。投げキッス出てない。ナンバトル。そう、ジオンさんとさ、あのお話し会終わりにさ、ジオンさんとマコとミサキの3人でさ、うん、振り起こし、あの、そう、ジオンさんに教えてもらってやったよな。3人で。え、3人しかおらなかったっけ。あれ、人がちょっとおらなすぎて。他誰？
え、それなんでおらんかったっけ。え、じゃお話し会でおらんくて、なんかもうお話し会とリハがこう立て続けなしたから取れる時間ないって言ってジオンさんが教えてあげてみたいな。そう、すごいよな、そんな人数やのにやってんなって今。うん、レナタンさんとか。あ、おったおったな。アイドルなんて呼ばないで。アイドルなんて。え、やったことあるやん。うん、やった。フェイント、確かにいいです。フェイントとかめっちゃいい。いいっすね。お示し。私はそろそろ終わろうかな、配信。はい、新 B2 のセトリもね、気になるよね。そう、ツアー前日にね、名古屋の前日に公演があるので、うん、皆さん頑張ればよし。頑張っちょう。おはようございます。投票ちょっと終了します。お、みんな何番好きなん？25番好きやな。割れてるやろ絶対。もう票割れまくりやん。5%。やっぽっぽ。あ、そう、このあと何時からやったっけ。7時から。45?7 時から。7時からは、まこのショールームでスポキンメンバーが青春がある。むっちゃんさん、エンボスターありがとうございます。坂下まこのショールームで待機してる。リフジンボールも良かったですよね、本当に。じゃあ私の配信はとりあえず一旦ここで終わります。ハチキ推しの方は湧いたんじゃないかな。まこの配信見てたらちょっと声は入ってるかもやけど。なりで渚最高踊り出します。はい、じゃあ私はちょっと TikTok 撮ります。はい、またじゃあ7時から遊びに来てね。フッカーさん、トットありがとうございます。チョコナスさん、ハートありがとうございます。エヨはいつ来ますか。エヨはちょっと今はちょっと買い物に。そうね、なんなんこれ。マコゾーって名前。ゴマゾー。え、ゴマゾー。ゴマゾー。ゴマゾーだよ。ゴマアザラシのゴマゾー。勝手に名前作っちゃった。そうなんです。あ、ミチャピーのファンの皆様が来てくれてるよ。ありがとうございます。チャピ配信から参加ありがとう。マルルさん、ハートいっぱいありがとうございます。ゴマゾーだよ。今日はゴマゾー T シャツを着ました。マルルさん、ありがとうございます。そう、朝配信だったら寝ました。寝ました。コカジーさん、ありがとう、ありがとうございます。ちゃんとね、ご飯も食べましたし。今日は竹坊さん、レンボースター、ありがとうございます。マルルさん、ハートいっぱいありがとうございます。りょう、圧倒的みさきさん、ありがとうございます。たこしんちーさん、だるまいっぱいありがとうございます。めっちゃみさきのファンいくやん。ちょっとだけいます。今日のお昼、え、今日のケータリング豪華ってくない。うん、美味しかった。あのステーキ弁当でした。美味しかった。めっちゃ美味しかったです。みさきは野菜炒め炒めた。おお、まるるさん、ありがとうございます。あといっぱい。いいよ。誰だよ。おかじいさん、馬ありがとうございます。ハロー馬こち。そうなんです。みかな大好きさん、レンボスターありがとうございます。ステーキでした。美味しかった。ステーキ美味しかった。高かったよな。うん、それが感動した。レイポンがもっとマコチとも話してるし、対面するとカリネコポン、カリネコポンやばい。もっと話しかけてきてください。私もちょっとチキンなんで、ぜひぜひお待ちしてます。マルルさん、ハートいっぱいありがとうございます。リョウ、圧倒的メサキさん、ハートいっぱいありがとうございます。リーダーさん、ダルマいっぱいありがとうございます。チョコナさん、ハートありがとうございます。25分過ぎぐらいになったら教えてください。皆さんもうなる。24分ぐらい。うん、うん、そうなんです。明日リハないの強いわ。それな。そうですよ。
明後日はある？ある、あるんや。ふっかさん、チョコありがとうございます。ふかたこありがとうございます。ツアーじゃない、これやんな、うん、え、それもあるって。それやで、それやで。やべ、覚えてない。ゆっくり寝たい今日は。けどね、10日の振り起こしをしないといけないし。あ、やばい、11日の公演もあるんだ。え、出る人？ジオンさんの生誕祭。うん、そうなんです。明日はお昼も配信したいと思います。30分ぐらい、朝30分昼30分とかにしたいですね。夜45で1、30、45とかしたいですね。5時25分じゃあランキング読みます。13位はしもっちさん、ありがとうございます。12位まぼさん、ありがとうございます。11位ジェイソンさん、ありがとうございます。10位なおゆきけんさん、ありがとうございます。9位チョコナさん、ありがとうございます。8位キンキンさん、ありがとうございます。7位キュウさん、ありがとうございます。6位ジュンヤさん、ありがとうございます。5位ヨモさん、ありがとうございます。4位チキンナンバさん、ありがとうございます。3位ふっちゃんさん、ありがとうございます。2位フッカーさん、ありがとうございます。1位コカジーさん、ありがとうございます。ありがとう。9期生はお弁当お寿司率高いねって。そうなんや。実はちょっとお寿司苦手なメンバーが多くて、うどんとかの方が多いかもですね。かなんか中華とか多い。ありがとう、ありがとうございました。コカジーさん、ありがとう、ありがとうございます。次は7時からスポキン配信でございます。血祭りじゃあ揺れる揺れる。なんか隣で可愛いことしてました。隣で可愛いことしてましたわ。頑張ります。ぜひ遊びに来てください。スポキンのファンの皆さんもお願いします。お品上げ3周完了、ありがとうございます。何分、今27、29分ぐらいになって教えて。配信ありがとう、ありがとうございます。楽しみ。そんなに面白い逆を言う。なんか可愛いのつけたいな。何してんのそれ。これは TikTok。 TikTok？ うん、覚悟を持ってお邪魔します。来てください。1353人の方ありがとうございました。5時からねまたね、ありがとう。また後でね。まあ、こっちは TikTok 撮りだめ5本ぐらいはあります。だからね、配信期間は大丈夫。次の枠は本当にすごい予感がするので頑張ります。体調には気をつけて頑張ります。そうです、お疲れ様、ありがとうございます。この後お仕事の方も頑張ってください。ぜひ7時からの配信に来ていただけると嬉しいです。なんでだよ、最終枠はめっちゃ画質悪いわ。21時から10時なのでちょっとバナナを用意して来てください。映ってたね今そうです、坂田を撮ってるの字悪こんにちは。そうです、ぜひまた遊びに来てください。ありがとうございました。